子供は発見したのですが、部下どもがその甲斐なくて。取り逃がしてきたわけか。どうやらお前には我らが主に仕える自覚が足りないようだな。いいえ、私はそんな。必ず人間の子供たちを我らが主の前に生贄として捧げますわ。祭壇が開いたようだが、お前が生贄を捧げたのではなかったのか。目当ての子供を取り逃がした挙句、生贄を捧げることにも失敗していたとはな。あれはそ…その何者かの手によって捧げられたかどうか。お前一人で手に負えないというなら、メガシードラモンをつけてやってもいいんだぞ。主への忠誠を示す機会とあらば。あい、その前に俺が…必要ないわよ。門左衛門の手もメガシードラモンの手もいらないわ。今度こそ私が子供たちを捕まえてみせるもの。えい、どけどけどけ。あら、ガサツなやつが来たわ。よそ者のガルルモンがここに何の用なのかしら。聞いたぞ。人間の子供から力を得た連中が敵として立ちふさがってるそうだな。だったら何だって。ははは、この機会を待っていた。ふん、力だけでどうにかなるとは思わないことね。お前また卑怯な手を使ってるのか。また単細胞なことね。それが愚かだというのよ。くっ、どいつもこいつも。やめぬ。喧嘩売ってきたのはこいつだぜ。まあいい、お前らが協調する必要はない。好きに動けばよい。言われなくても好きにさせてもらう。じゃあな。ああ、言うだけ言って言っちゃった。いいのかしら。あいつ筆だけは確かだ。それに人間の子供に恨みを抱いているのは間違いないからな。それよりいいか、アルケニモン、これ以上の失敗を主さ、うん、分かってるわよ。私を誰だと思ってるの。ならよいがな、次はないぞ。ここにいる門左衛門やメガシードラモンだけではない。お前の手を貸してほしければ。くぅ、忌々しい。この私が、あんなガキどものせいで。ダメだ。そっちへ行くな。戻れ、リョウ。リョウ。そういえば、アグモ…おはよう、カイト。ドラクモ。ち、やっと起きてきやがったか。
遅くなってごめん。昨日はなかなか寝つけなくて。相当疲れてたんだろ。仕方ねえよ。ところで他のみんなは？知るかよ、誰も来やしねえ。そうなのか、みんなとっくに集まってる。でもじゃあみんなどこに？あっちこっち行ったみてえだぞ。目の前でてめえらの仲間が一人霧に食われてやられちまったんだ。おめえと同じでみんな思うところがあるんだろ。みんなのこと少しそっとしておいた方がいいのかな。何言ってんだ、今は一刻も早くミュウを助けに行かなきゃなんねえんだぞ。それはもちろんそうだけど、だからこそ早く助けに行かなきゃやべえ。霧のことだけじゃねえ、化け物がミュウを狙う。何としてでも昨日のうちにミュウを見…いや、そもそも俺がミュウから目を離してさえいなけりゃ。カイト、ちょっと落ち着け。タクマの言う通りだぜ。うるせえ、これが落ち着いていられるか。妹の命がかかってんだ。そんなこと言われなくても分かってんだよ。けどな、一人でイライラしても仕方ねえだろ。もういい、議論してる時間も来ねえ奴らを待ってる時間も無駄だ。俺は一人でミュウを探しに行く。町単独行動は危険すぎる。行くなら全員で行くべ。同感だ、おめえを危険な目になんて合わせられ。わかったよ。けど昼まで待って誰も来なかったら、俺一人でな。たくバカ野郎が。はあ、誰がバカだ。誰、おめえ以外に。どうせ本当は誰も巻き込みたくないとか、一人で突っ走ろうとすんじゃねえ。そうかよ。つうわけでタクマ、みんなを頼む。昼間ではカイトが勝手に出て。わかった。
行くぞ。Thank you.
の番だね。この力も重ねていて、やっぱ俺の勝ちだな。俺が行こう。ディアトリボン。デストラクションド。私の番、守れる力を。ドーベルマン。僕の番だな。ギラノーマン。ダープレス。俺が行く。よし、私だね。